真意、各地の矢続け。なるほど、覇王こそが公敵主か。陽光のごとき絆の友よ。秀吉様、あなた様を支援する許可、どうか私に。素晴らしい。開けてみよう。黒金の雨よ、降り注げ。豊臣にあだなす罪よ、流し清めろ。始めやがった。おお、石田三成、あの者の家臣か。家康、ならばこれではどうか。ハハハハ、早いな友よ。情なる者に向けるとどうやらあの者こそが絆の次であるようだな。あんたになぜ人は見限る。答えろ、ショートカメ。そうという名の熱か。それもまた愛おしい。あいつは力のその先を求めた。こうなっちまったのはどうしようもねえ必然だ。友情か。それもまた世には実感を分かる熱。長継友よ、急ぐがよい。その方の主に大きな不幸が訪れようとしている。貴様、今すぐにその虚言を正し、そして言いな。絆、それが最も強い力だとわしは信じている。あなたを倒し、絆の力で世を滑れ、それがわしの答えだ。貴様を砕きに来たのだ。望むところよ。あの拳の技、どうも取り入れてみるべきかな。俺が認めたあいつはよ、大海原みてえに広すぎんのよ。私が許可する家康は豊臣で息吹それのみだ。いらっしゃい、待っていたのよ。いつもの席が空いてるわ。今日は楽しんでちょうだい。何が天下創生の御事のりだ。さばきせ。おお、その方は毛利のついたるものか。日の光を受け清くきらめく大海原か。お呼びじゃねえ、突っ込んでろ。夢はでっかく天下統一だ。俺の城だ、俺の国だ。もっとお茶持ってこい。瞳にそのものだけを思い出す。ゆえに公敵主か。夢は叶えるから夢なんだぜ。そうよ、兵を率いるとはまこと観覧続きにござるな。まあ、これからこれから。短所、今日のしょんぼりは明日のがっかりのもとでござるよ。今日一日くらいに無敵と叫ばず過ごしてみるか。やるども、そこらの守備は任せたぜ。心得ました。無敵と叫んで切りかかれ。そうすれば敵もおじけづく。顔を見るたび早く結婚しろとか言うな。私だってしたいわ。バカ野郎。すいません、大将、すいません。あなた楽しんでるかしら。
俺にだけは何で相談してくれよ。ラチコ、あのさん、おかみ、女の幸せって一体何なんだろう。さあね、で幸せは人それぞれ違うね。女だとか関係ないんじゃないかしら。貴様の心の今日、この仕事砕いてやるわ。絆も情けも弱さなどではないんだ、よしだろ。我がサランにて刃を噛む。ダミー、我に屈せよ。受け売りだけでさ、出会いには理由はなくても別れには理由があるってことだ。明日も戦だけど今日は飲むぞ、とことん飲むぞ。俺の名前は無敵カメツル。誰が呼んだか俺は直え。運が分かれば、バカだ。上級にするほどの絆。大事なのは道を見失わないこと、それだけにござるよ。よくなることさ、若さゆえの過ちってやつだ。俺や水が変えなきか、それが名と無敵剣の主人か。足が打つぞ、やるぞって走り回らなきゃ十分無敵。どうしに行くんだ。わかる、わかりますな。ありぬく接戦に言われても、あい、すまねえ。なーに、その程度の刀傷心配無用ですぞ。ほら、わしだって来ないやん。だけど飲まなきゃやってらんねえってよ。そりゃあそれがしだって、フーニとか使えたら凝てるよ。破天下だって取れちゃうよ。でよ、そうね、大変だわね。ただがむしゃらに求めんとするの心地、なるほど、たまらんな。サキデが溺れるわけだ。私、今の仕事向いてないかも。どこかでいい武将に出会いたいの。あちらの方からあなたに出会えてくれ、出会えてくれ。玄米茶。上には上がいる、ただそれだけの話。そうでござろう。戦続きのその辛さ、その痛み、俺はわかるぜ。筋肉痛。今日の俺は無敵度が低い。悪いが後は任せた。雪が降っていないと俺は風邪をひいてしまう。先制します、ヒデオス様。この鋼鉄をも食い破り、必ずやおそばにたどり着くと。わらだ俺の無敵力は広まと一致。この無敵は口で死ぬござる。もっともっと束になってかかってきな。大丈夫、髪の毛なんかなくたって死にやしねえって。いらねえよ。大将が昔の俺と重なった、だから声をかけたってだけさ。力と知力を浴び込んで大きく広げるのは俺たち兵卒だ。大将、ほら、人に夢と書いて儚いのでござるね。ここは俺たちの港だ。きっちりならしとかねえとな。肩を並べているだけではわからなかった。さは石が繋がる。なんという桁外れの圧力か。おとぎ話にして、昔昔あるところに無敵だ。あえて全てを明け渡すと、押してる様らしくもあるが、少しとちったくらいで誰もあんたを責めやしないさ。リーブ同士も手に入ったの。1536のゴールだよ。あら、私に。そう、それじゃ一杯いただくわ。ダメだ、門がもう持たぬ。おかみ、俺だ。祝言あげてくれ。あれ、雨の車輪が今、お
収入が切れそうだな。わかるか、友よ。これがたぎるということだ。戦流れがよくねえからこそ、槍の振り方があるってもんだ。俺の右手は神聖なもの。輝ける男、青江兼次。誰が俺を笑おうとも、俺は俺を信じ続ける。青江兼次無敵だ。その足跡に終わりなし。わらし、合わせ、前、回れ。我らが共柄よ。一人の夜、心細く思うことは決して恥ではござらぬ。そばにいてやるね。無我の術をしてる様のご期待に応えられる地にあったは消えよ。ありがとう。くぞ、お前。あれ、雨の車輪番よ。適当にやれば意外となんとかなるもんでござるよ。ひらっ、暴れ、諸国の千番よ。ハハハハ、開けてみよう。息があるぞ。なんだと。秀吉様、そこをどけ。秀吉様、秀吉様。ただ適切な処置を積めば直に息絶えるであろう。世の御所へ戻ればそれも叶うが、どうです。頼む、秀吉様に、このお方に必要な術を施してくれ。よし、マガスム通り。ならば世の陣幕へと下るがいい。その方の身柄と引き換えに主の命は保証しよう。よしてる子、何を。私の存在など随の駅までくれてやる。だから頼む、秀吉様を。待て、ダメだ。三成、黙れ。秀吉様を傷つけた貴様がどの面下げて私を止めようというんだ。はっはっは、全くもってその通りだな。他でもないその方に何かを言う資格はなかろう。想像せよ。
創造し、創造とせよ。よしセルコ、このわしも共に突き従わせてほしい。ふざけるな家康。雨の日に間に合う。どこまで、どこまで私を愚弄する。開けてみよう。あの次第の色を風に登れ。変よ。今日はこれで平気。まだ飲み足りない？だめ。また今度。じゃあね。この雲の上まで。